はい、今日も可愛い筆文字をやっていきたいと思うんですが、今日はですね、お年玉って書こうと思ってます。もう正月も近いので、今から練習しとけばお年玉って可愛く書けるんじゃないかと思うので、お年玉って書いていきたいと思います。こういう字に書きたいなって方、今ちょうど上にポチッと押すとか出たと思うんですが、そこ、ブログのページに行きます。オンラインの筆文字の講座やってまして、オンラインで筆文字を教えてます。そこで習った人たちの字も見れますし、また申し込みもできますので、ぜひとも興味のある方は、見てください。よろしくです。じゃあ書きたいと思います。今日ちょっと短くなるかな。まずここでバーッと書いて、何個か書いて、で、パステルの上に書いて終わるって形になりますので、よろしくです。お年玉。これ極細使ってます。ひらがなでいきますね。こんな感じですね。もっと丸い感じにしましょうか。こんな感じですかね。どうでしょうか。これでパステルの上に描いてみたいと思います。パステルが入るだけで全然変わるんで、皆さんもパステル使ってみてくださいね。じゃあここに書いてみたいと思います。お年玉と書かせていただきました。こういう文字でね、可愛い筆文字とか味のある文字でですね、書いてほしいなという文章がありましたらコメント欄にお願いします。そのコメントを見て僕の方で動画上げますので、またそれを真似してね、書いてもらえたらと思います。あとこういう字書きたいなという方、オンラインの筆文字の講座やってます。一番最初にも言いました、概要欄のところにブログのページが載ってますんでね、そこクリックしてください。よく言われるのがセンスないから書けないとか、字が下手だから書けないとかよく言われますが、センスとか全然関係ないですし、下手関係ないです。ちょっとしたテクニックで僕みたいな字は書けますので、ぜひとも書きたいなとか書けたらいいなって方は書いてみてくだ、受けてみてください。あとこういう字ね、好きだからもっともっと他のも見たいなって方はですね、ぜひともページがなくなっちゃった、どっか行っちゃった、あった。ごめんなさい、時間。チャンネル登録と高評価、ぜひともお願いします。今ちょうど他のね、動画が上がってると思いますが、そこに丸いボタンがあります。そこ丸いボタンからチャンネル登録できますので、ぜひともぜひともチャンネル登録お願いします。じゃ今日は以上になります。ありがとうございます。